先週はブリーダーズカップで割と良い予想をお届けできたかなと思ってるんですが、いかがでした？僕は日曜日の早朝からウハウハしながら見てみましたね。特にブリーダーズカップのクラシックは相当いい狙いだったでしょう。日本馬を抑えに回してアメリカ馬2頭の本戦の馬単裏表は、あれは結構自分的には痺れる予想をお届けできたんじゃないかと思ってるんですが、僕個人的にもすごいなと思ったのがブリーダーズカップの女の子たち の方ですかね。日本馬がいない、ビリジニアターフ、そうですね、まあ、そちらも先生の推奨馬でもう全部決まりましたからね、本当にですよね。なんかやっぱりアメリカで現地に1年間いて競馬やってたんで、なんとなくこう傾向がわかるんですよね。おかげでというかチャンネル登録していただいた方が一気に増えたので、そうですね、はい、個人的にはとても嬉しかったですね。本当に嬉しいですね。このチャンネル本当に海外競馬すごく、まあ、皆さん見てくださるので、このままちょっと海外競馬も力を入れていきたいですね。で、今年の12月の頭の香港競馬は現地から速報を送りますので、現地で私観戦しますので。わかりました。ただ一応この YouTube の収録は Zoom で可能なので、香港から予想を現地情報も含めてお届けしようかというふうに思っております、はい、ぜひ聞きたいよっていう方がおられましたらチャンネル登録の方どよろしくお願いいたします。お願いいたします。と香港競馬までまだ1ヶ月あるんですけども、まあ、その間にまだ日本では G1 がたくさんあるので、まあ、今週の G1 エリザベス女王杯の方どよろしくお願いいたします。エリザベス女王杯なんですがジョッキーが豪華ですよね。そうですね、やはりブリーダーズカップも終わりましたし、また欧州の方の競馬も終わりましたので、ヨーロッパの有力なジョッキーの方々が、まあ、日本にいらっしゃってますね。過去10年間で外国人ジョッキーが7勝してるっていう、なぜかっていうのを考えたんですが、これにはね理由があると思うんですよ。なるほど、理由があるんですね。それはね、やっぱりね京都の2200という距離が厄介な距離だからなんじゃないかと。あ、やっぱ特殊なコースですもんね。あのね、キレとスピードで通用しないんですよ。そうなんですね。やっぱりね最後底力というか、めちゃくちゃパワーが問われるんですよ。だからリスグラシューとかラッキーライラックとか、ああいうモーリス系の底力とパワーに優れた馬が浮上してきて、サンデーサイレンス系とかそういう系統の馬を最後根性でねじ伏せるっていうレースが多い。その根性をタフなヨーロッパの芝で馬を追うことに長けた外国人ジョッキーが引き出すんじゃないかと思ってるんですね。なるほどです。だからそうじゃなくてもタフなレースで馬を叱咤激励しながら伸びろっていう、バテるなっていう風に追わせたら、やっぱりこれ外国人ジョッキーの右に出るものがいないっていうのがこれまでの10年間の答えになってるんじゃないかという風に歴史学競馬の送り手としては思うんですよ。そう考えた時にこのレースでちょっと人気はやや下がるんですが、3400m というダイヤモンドステークスで、もう最後全部はバテバテというスタミナ戦になりながら、そこでグイッと伸びて2着に突っ込んだ我らがサロミナの子サリエラが僕は向くんじゃないかと思うんですよね。この馬の持ってるスタミナが、そしてそれを鬼のムーアがライアムーアが追ってくるっていう、もうこれはもう嫌でも最後伸びてくるでしょう。無理やりでも持ってきますね。サロミナの子にムーアって、これって長めの距離を勝つための必勝法なんじゃないかとまで思いますよね。そうじゃなくてもあのスノーフェアリーを2年連続エリザベス女王杯制覇に導いたムーアの馬を追う技術ですよね。これを考えると私は自分が好きな馬だっていうのを超えて、ここはムーアの単勝っていう感じがします。というわけで本命はサリエラに二重丸を打って、で相手としてはデガレイダ、スタニングローズ、シンキレーションってなんだ外国人かって言われそうですけど、でもスタニングローズはもう十分勝ち負けの力があるのはみんな分かってますし、今非常にいい感じで上がってきてる馬なんで、そこにヨーロッパの外国人ジョッキーが乗って激しく叱咤激励してくるとなると、最後末足比べになってこの辺りが浮上してくるんじゃないかっていうのは、私が今日一貫して言っていることの延長線上にはあるんですよ。というわけで相手は外国人 3人、一等軸にしようかとも思いましたが、人気そこまででもなさそうなんで外人4等ボックスの馬単と3連単で勝負というふうに思います。サリエラの単勝は買います。以上です。
わかりました。今回のエリザベス女王杯なんですけども、なんか 2,3 年前に一度ありましたね、海外ジョッキーだけの馬券みたいな。4人のボックスだったっていう。今年再来するっていう感じですかね。知ってる馬がいいんですよ、みんな。なるほど。しかも一押し欲しい感じなんで、うん、外国人ジョッキーの馬でかけた馬を追って伸ばす技術に一票投じてみたいと思います。わかりました。ということで、まあ、今回はサリエラの単勝と他は外国人ジョッキーたちの、馬たちのボックスということで今回は終わらさせていただきたいと思います。ということで今週が終わりまして、まあ、来週はマイルチャンピオンシップというまたちょっと荒れそうなレースがありますので、まあ、今回のエリザベス女王杯もちょっと荒れそうな匂いはしているので、もしちょっと面白めとか穴目の狙ってる方がいらっしゃったらこのチャンネル合うんではないかなと思うので、まあ、次の動画をお見逃しなくしてほしいので、ぜひともチャンネル登録といいねボタンよろしくお願いいたします。マイルチャンピオンシップちょっと自信があるんで、よかったらチャンネル登録しといてください。わかりました。では今回もありがとうございました。ありがとうございました。